はい、皆さん改めましてこんばんは、ここからはサッカー漫画やわと題しましてサッカー漫画について、語り尽くす1時間をお届けしたいと思います。早速ゲストをご紹介いたしましょう。来ました、とうとう、現役選手が来てしまいました。FC 東京高橋龍斗選手です。よろしくお願いします。素晴らしい、すごい。高橋さん、はい、ニコ生って出たことありますか？1回ほど。あ、1回出たことあるんですね。はい、じゃあこの2回目ということでちょっとじゃあこういうふうにコメントが流れたりするっていうのは一応ご存知と。あ、もう緊張しても手汗が。本当ですか？本当だ、手汗かいて。あ、そうなんですか。はい、今日は高橋さんがすごい漫画にもお詳しい、サッカー漫画にもお詳しいということで、はい、今日はもうたっぷり語っていただきたいなということで、はい、なんか我々も告知してたら、もう高橋英斗選手はすごいコメントが長いから気をつけろよ、はい、気をつけろよって、なんか、はい、いろんな人に僕注意されたというかツイッターで話しかけられまして、はい、なんででも今日はもうたっぷり語っていただいて1時間ありますので、はい、ガツッと語っていただければと思います。はい、はい、よろしくお願いします。はい、そしてお隣、怪しいおじさんがおりますが、フットボール義勇軍からライト総長です。よろしくお願いします。いや、人生って何があるか分からないですね。そうですね、まさか J リーグのチャンピオンを打ち決める日に、はい、高橋英斗さんの横にこの格好でいるという、はい、こんなもんとびっくりしました。普段テロリストとかでそれ捕まんないんですか、そういう格好してると。大丈夫なんですか。じゃあ、子育てを頑張ってる。あ、子育てを、普段は子育てを頑張ってるから大丈夫なんですね。全然大丈夫ですよ。はい、ライトスウォッチもサッカー漫画詳しいと。サッカー漫画好きですね。はい、ということで、今日はたっぷり語ってくれる。よろしくお願いします。手広く見てらっしゃるんですか。そうですね、うん、はい、何ですか、見てますか。本当に見てますし、アドリブも聞きますので。本当ですか。ただなんか笑いに、そのお笑い担当ということで今日別にブッキングされたわけじゃなくて、はい、ちゃんとサッカー漫画詳しいということでいいんですよね。これ先ほどヒデちゃん、はい、あ、ごめんなさい、高橋選手のヒデちゃん、ヒデちゃん呼ばわりですか。僕ね、はい、そんなことないですよね。はい、大丈夫ですか、語れますか。はい、大丈夫ですか。はい、かしこまりました。はい、よろしくお願いします。はい、そしてお隣、今誰なんだっていう方も多いと思いますが、はい、ユージーさんです。よろしくお願いします。はい、なんで今のね、なんでこのメンバーにユージーさんがいるのかっていう、はい、肩書きは何ですか。昔は超売れっ子ブロガーっていう肩書きがあったんですけど、ね、今となっちゃもうその肩書きもないじゃないですか。そうですね。だから なんていうなんですか、まあ、ユタ君の昔の飲み友達。はい、そうやって僕の本名を言うのやめてもらっていいですか。はい、ちょっとあまりにも付き合いが長すぎて すぐもう僕のことを大体名字で呼ぶんですよ。で、僕もね、ユージーさんって呼ぶのがなんか気持ち悪いんですよ。そうです。で、本名を言っちゃってもいいですか。別にいいよ。はい、荒木さんって言うんですけどいや、本名のバラし合いみたいなね、あとこのツーショットを早く3にしましょう。これ、はい、数字が落ちるから。そうですね。はい、はい、ということで、はい、ユージさんは、今日はもうキャプテン翼を俺に語らせないでどうすると。キャプテン翼会だって言ったから来たんです。はい、漫画に漫画呼ばれになってたということでね。はい、今日はもうキャプテン翼を語りたくてしょうがないということで、うん、今日は、この3人でお届けしたいと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、では、早速、今日もこれ1時間といっても、いろいろコーナー盛りだくさんなので巻き巻きでいかないといけないということで、皆さんの一番、好きなサッカー漫画を、ドメジャー編ということで、あえて一つだけに絞ってこの漫画を、まあ、言っていただくということで、まず、高橋さんから。キャプテン翼です。食い気味で早いですね。食い気味で、食い気味で、もうそれはもうやっぱり食い気味になるぐらいもう圧倒的ということですか。はい、もうすでに楽屋で3人で話しちゃったんで、はい、あ、そうなんですか。それをぜひここでもう一回お願いしたいやつなんですけど、それ話しちゃったんですけど、あまりにチャンピオンシップに見入ってらっしゃるから、はいはいはい、やっぱり話しかけれないオーラがあったんですよ。はい、でちょっと突破口を開こうと思ってみんなでね、うん、何の話しようかな、何でしようか、でも漫画の話、キャプテン翼って話になっちゃうしたらちょっと盛り上がりすぎちゃった感じなんですね。はい、これなぜそのキャプテン翼という漫画をやっぱ挙げたんですか。やはりみんなが知ってるメジャーなサッカー漫画、はいはい、あの漫画を見てみんなサッカーが好きになったんで、もうそれを押さないわけにはいかないだろうと、うん、はい、いうことで、やっぱりもうサッカー漫画の金字塔は、キャプテン翼であるということで、ユージーさん、はい、高橋選手もそういうふうに言ってくれてるわけですよ。
やっぱ嬉しいじゃないですか、もう。そうね、こよなくキャプテン翼を愛するユージさんからすると、ね、キャプテン翼に人生変わったようなもんだからね、はい、あ、なんですか、どうやって変わったんですか、それを。ちょっとちょっとね、あの、やや滑舌噛まれたので、ちょっと、はい、いやいや、僕はでも人生変わったまで言っちゃうんですか、うん、それは どんなところで変わったんですか。いや、まあ、キャプテン翼見て、はい、これなら俺もできんじゃないかみたいな、当時その軟活に憧れて、はい、キャプテン翼にそのなんだろう、ダメ人間もちゃんと書いてたじゃん。はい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 、はい、メガネの大川とか石崎くんみたいな、はいはいはい、あれならなれんじゃないかみたいな、うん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 、そういう等身大の自分を感じれたというのがキャプテン翼が大きいところ。確かにね、スラムダンク見て、はい、ルカワになれるとは思わないじゃん。でも石崎君とか大川みたいな連中には俺はなれるし、うん、はい、あの中に入れんじゃないかみたいな、うん、なるほどね、うん、大川って誰ですか、あのメガネのこんなの。本当一番最初に出てくる南葛 S にいる、真ん中ですか、はい、下の名前は何ですか、大川下の名前あるんですか、そもそも。あるある、出てきてます。それともどうでしょう、突き詰めるのやめません。そうですね、いや、高橋選手にもちょっと聞きたいんですけど、ああ資料持ってきてる、はい、なんですか、あ、そうですね、これおなじみ学ぶでしょ、ま、はい、ちょっとカメラ抜けますか、学ぶくん、はい、やっぱここメガネがこうずれる、はい、このね、スタートの時がこれなのよ、はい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 、スタートの時が、はい、もうみんなうまそうじゃない顔してるだろうってズコッて確かに、ね、最後に勝った後のこのメガネのずれ方見てよ、うん、はいはいはい、あ、ここまでしてこれなら俺もできるだろうって思うじゃん。なるほどね、これがやっぱりね、キャプテン翼の魅力っていうか、うんうんうん、弱いキャラをちゃんと描いてくれたんだよ。なるほどね。で、俺たちみたいに、はい、学級カーソルの下の人間も、はい、これなら大丈夫だと、うん、それがキャプツバのやっぱ魅力だ。キャプツバの魅力だ。もういきなり結構確信に、迫ってしまいました。でも、高橋さんみたいにサッカー上手い人も虜にしたわけじゃないですか。そのキャプツバの改めてどんなところがお好きなんですか。やっぱり夢ですよね、はい、こういうプレー、うん、あんなにかっこよくオーバーヘッドできないけど、はい、やっぱりそのこんなプレーしたいなっていう、うん、その自分の夢がどんどん広がっていくっていうのはやっぱり、はい、うん、あの漫画を見て、うん、やっぱりイメトレするわけですよ、はい、寝ながら、なるほどなるほど、お風呂に入りながら、うん、はい、グラウンドに行くまで、はい、どんどん夢が膨らんで、はい、いざピッチでやるとできないっていう、うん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 、まあでもその夢の膨らみ方っていうのはあのこの漫画から、じゃあやっぱりもう、はい、どうぞ。薄木純っぽいですよね。あ、そうですね、ちょっとイケメンすぎてね、ポジションとかはまああれですけど、はいはいはい、イケメンで、うん、FC 東京に入ったりで、ね、FC 東京に入ったりね。そうですね、確かに、そうそう、うん、はい、でその中でもキャプテン翼のシーンでちょっとこのシーンが好きだって残ってるところはどこか、高橋さんありますか。いや、いっぱいありすぎて、はい、ちょっと今からみんなで満喫上がりたいですよね。ね、はい、ちょっとこれって一つ言われると困りますよね。はい、なるほど。確かに、はい、どうですか、でもライト総長もキャプテン翼大好きなんですね。キャプテン翼大好きです、はい、まあ、お兄ちゃんってやっぱり年子なんですか、うん、バリケンで何回股間を怪我したかっていう、ね、お布団の上でね、はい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 、スカイラブ、スカイラブ、はい、ドーン、この真ん中にこうずれて、はい、言っちゃ大変なことになりますね、それ。スカイラブ、バリケンって聞くだけでちょっと痛みを思い出す感じの、なるほど、はい、それぐらいでもライト総長もキャプテン翼が好きです。好きです、このマナブ君、結局でも僕もね、はい、こういう子に自分を投影させて、はい、でもやっぱ大人になっていく翼くんがまた変わっていくって魅力もありますよね、うんうんうん、大人が読む漫画にどんどんなっていくじゃないですか。マナブくん結局翼くんのトレーナーみたいな手伝ってるんですよ、大学から入って、はい、そうそうそう、大人になるとそういうストーリーになってるっていうね、マナブくんを無駄にしてないんですよ。なるほど、マグロみたいな感じで全部食うみたいな、全部食う、どういうことですか、キャラクター捨てないっていうね。あ、なるほど、そう、頭から尻尾まで全部食えるってことですね。どう思うの、はい、その辺は。僕もアイサックソース、アイサックソース。なんか一応台本の順番的には好きなキャラ嫌いなキャラみたいなのを聞いてくれみたいなのがあるんですけど、今のところ出てくる回数がマナブ君が多すぎて、なんかもう好きなキャラとりあえずマナブ君になっちゃってるんですけど、はい、皆さんにちょっとそのじゃあキャプツバで好きなキャラ聞いていきたいんですが、じゃあ高橋さんから好きなキャプツバで好きなキャラと言ったら誰になります。リバウールですか。あ、リバウール、お、意外なとこ来ましたね。
リバちょっと2人がリアクション取ってます。その理由はちょっとやめてください。急に王将置くのやめてもらっていいですか。すいません。やっぱりその実力的なところですか、そこは。そうですね。はい、なんていうんですか、左利きで、はい、うんうん、ブラジル代表にリバウドって言ったじゃないですか。はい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 、ちょっとそういうイメージで、10番で、はい、トップ下で、はい、っていうなんていうんですか、はい、みんなが憧れるようなポジションで、っていうプレイヤーは僕すごい好きなので。はい、なるほど。まあ、多分誰もがトップ下やりたいけど、うん、やらせてもらえないで、うん、違うポジションに行くわけですよ、はい、その中でもこう輝きを放ってて、はい、でそこのトップ下を奪いに行きますよね、うん、はい、なるほど。そうなるとその中でもやっぱ、まあ、最強なリバウールっていうところが、いやまたね、渋いんですよね、うん、言うこともね、はい、面倒見もいいんですよね。いいんです。あ、リバウールそんなリバウンドだよね。そうですね。え、リバウンドのダメなとこ全部引っこ抜いたらリバウールさんが。なるほど。そこまで本物のリバウンドあんなにすごくないんじゃないのみたいな。高橋洋一先生も、うん、リバウールさん気に入りすぎたのか、はい、あれ2002年ぐらいの時に連載してたので、はい、2011年に連載してもまだバルサにリバウールさんいて、はい、間取っ払っちゃって、あんなに何世界全部進歩してないんだよ。あんなに腰痛いって言ったのに。なるほど、まあ、それぐらい、まあ、リバウールはまあ、みんな好きなキャラだったということですね。はい、そこでじゃあ、キャプツバといえば、まあ、いろんな名試合がありましたが、好きな、このゲームこの対戦カードを覚えてるっていうの高橋さん。やっぱりヒューガーとの対決じゃないですかね。ヒューガー名和との、戦いで、まあ、決勝戦ですか、両校同時優勝のあの、うん、あそこがやっぱ一番、はい、キャプツバの、そうですね、盛り上がるとこですよね。いいですよね。はい、そこでこう空港に行くのはあの試合の後ですよね。そうそうそう、走ってってね、どうして行っちゃうんだよロベルトっていう。いそうね、空港行くと絶対真似するもんね。そうですね。します。確かに飛行機を真裏から見ると、はい、ロベルトみたいな気持ちになりますね。やっぱなる、キャプツバファンはやっぱそこはみんななるんですよね。はい、なるほど。なります、はい、なります、はい、ならないみたいな。ならないですか。なります。高橋さんはあんまならないですか。ならないです。来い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 。俺が普通の走ってる後は見えてるって絶対叫ぶ。関係ない。あなたは大体漫画に侵されすぎなんですよね、あ頭の中のね。ちょっと熱いのかな。エアコンちょっと弱めてもらっていいですか。すいません。はい、でじゃあキャプツバたくさんいろんな必殺技ありますけど、一番好きな必殺技は何なんですか。やっぱり盛り上がりますよね、うん、やっぱり盛り上がりますよ。石崎君の顔面ブロックじゃないですか。あ、そこですか。意外ですね。結構いやだって、はい、あれだけすんごいのあるじゃないですか、はい、タイガーシュート、はいはい、できないじゃないですか、まあ、確かに。まあ、強いて言えばカミソリシュートがちょっと曲がるかなぐらい、はいはい、なるほどなるほど。そこはまだちょっとできんだね、カミソリシュート。いや僕はできないですよ、はい、でも顔面ブロックなら勇気を出せばみんなできるんですよ、はい、うん、なるほど、はい、そこは技術じゃなくて気持ちだということですね、はい、あそういう意味でやっぱいい必殺技だと。それを必殺技ってこうかっこよくこう名義打ってるから、うんうんうん、みんなこうそれでいいんだと、はい、オーバーヘッドできなくてもサッカー選手なんだっていう、ちょっとこうちょっと上手くない子でもチームの一員なんだぞっていう、危ないシーンをこう顔面ブロックでチームを救えばそれで OK なんだぞっていうところが究極の必殺技なんじゃないかなと思います。それはちょっとなんか今鳥肌の立つね。邪道ですか。いやいやいや、これこの後何も言えなくなっちゃうじゃないですか。いやでもそこはなんとか来シーズンスカイラブハリケーンだけ見せてくれないですか。試合で俺アジスタで、アジスタでスカイラブハリケーンは下で、はい、下でいやこれ今の意見どうですか、ユージさん。グーの出ない、グーの出ないですね。素晴らしいコメントで、お二人にも、はい、お二人、じゃあ二人は好きな必殺技あるんですか。なんだろう、うん、スカイラブハリケーンもそうですし、はい、タイの3兄弟が使う空のやつね。なんですか、なんですか。コンサワット3兄弟って言われる。コンサワット3兄弟セパタクローね、はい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 、お父さんはそっちの、そう、お父さんがセパタクローのね選手なんですよ。最後は認めるんだけどっていう、セパタクローね、読んでますけど覚えてない。チャンピオンなんですよ、はい、その3人はね、長男、はい、長男があれは結構いいアイデアだったし、ドキッとしたよね。ね、うん、オーバーヘッドで、もう本当にスカイラブハリケーンプラス、はい、オーバーヘッドみたいなね、
感じなんですよ。サッカーで世界に挑戦したいって言って、コンサバト3兄弟、はい、コンサバト3兄弟、あとメキシコのアステカの5戦士みたいなも、はい、もうあのルチャやってるんですよ、はい、下がルチャのやつが後ろで飛んで、はい、もうそれも空中サッカーなんですけど、ああいうのがね、うん、やっぱライトセット的にはくすぐります、うん、なるほど、知ってます、ヒデトさん、あの何をですか、花輪戦でスカイラブハリケーン破ろうとしたシーン、あ、南葛があのシーン有名ですね、あれ僕大好きなんですよ、はい、あれですよね、あれルール的にはアウトなんじゃないかってやつですね、あの翼くんがまずゴールポストこう三角飛びして上がるんですけど、もっと高く飛びたいです、はい、ゴールポストの上乗って飛んで一回防ぐんですけど、はい、その後翼くんクソで肩打って退場しちゃって、その後残された滝くんと木月くんがコーナーキックでよしっつってボールポストの上に乗るんですね乗って待つんですよそしたら低いボールで決められるあーみたいなあったんですよ、そりゃそうですよね、名シーンですよね、これは名シーンですよね、はい、え、なんですか、最後のスカイラブハリケーンって打っちゃったの、あ、もう原作なんで、もうそこまで行くとちょっと話が進みすぎるんで、ちょっとじゃあやめよ、ちゃんと、ユージさんの好きな必殺技聞いていいですか、あえて一つスカイラブハリケーン、まあでもスカイラブハリケーンやっぱ最後の回はね結構感動するんだよ、うん、まあ、その話はもういいですよ、はい、基本的にはちょっとあのファーストのね話したいじゃないですか、ファーストっていう、まあでもすいません、ちょっとねどんどん進めなきゃいけないということで、続きましてじゃ あのライト総長の好きな漫画、これあえて一つ挙げるならドメジャー編ということで、どれになりますか、キャプテン翼以外でってことですね、はい、ということですね、はい、まあ頑張れキッカーズ、頑張れキッカーズですか、ちっちゃい頃ね、はい、コロコロかな、はい、コロコロで読んでたんですけど、はい、まああるんですけど、やっぱり今はジャイアントキリングとか、はい、あ、ジャイキリですね、ジャイキリとか、うんうんうん、あとねフットボールネーションですよ、はい、あ、フットボールネーションも来るんですか、はい、なんかでもそれは後で近年の漫画コーナーっていうのがあるらしいんで、僕は、はい、あのね、はい、時間を巻き戻したい、あ台本にはちょっとそれ先の方に書いてあるんですけども、はい、とりあえずじゃあ頑張れキッカーズ、ちょっとなぜその漫画が好きなのか、頑張れキッカーズはやっぱり覚えてません、はい、皆さん、はい、めちゃめちゃ覚えてますね、はい、やっぱだって主人公が、はい、まあ、あの小学生なんですけど、はい、キャプテン翼よりもちょっとリアリティがあって、高橋さんちょっと若いからご存じないかもわかんないですけど、はい、やっぱり当時キャプテン翼全盛の中、うん、大空翼に対して主人公の名前が大地かけるっていうね、はい、そこはなんかちょっとキャプテン翼が、はい、うまくいっちゃったから、うん、コロコロが慌てて追いかけた、あ、なんかちょっとあれなんですけど、そこオマージュというかリスペクト入ってるんですね、はい、だいぶ、はい、で第一かける、アニメ化もされてますよ、僕もアニメ化されて夏休みよく見たイメージがありますね、見てました、なんだサンバガラスっていうのはありましたよね、いたね、サンバガラスありましたよね、はい、かっこよかったですよね、サンバガラス、ちっちゃいキーパーね、はい、ちっちゃいキーパーを全然覚えてね、くるくる回るようなキーパーがいるんですよ、はい、もうこれ考古学の話みたいやめましょう、はい、じゃあ、続いてちょっとじゃあ巻きでいくとして、ユージさんも聞いてもだからキャプテン翼だからもう大体ね、はい、語ったからいいですよね、はい、もう終わりなんですか、キャプテン翼、キャプテン翼もう、いや他のね、今回はそう、それだけでいくと1時間いっちゃうんで、他の漫画もやっぱり行きたいということで、じゃあジャイアントキリングの話ちょっとしましょうか、ジャイアントキリング読んでるって人いますか、あ、全員やっぱ読んでるんですね、スタッフはどうですか、ジャイキリ読んでる人、あ、でもスタッフ意外と少ない、半分ぐらいですね、はい、これやっぱ今一番ブレイクしてるサッカー漫画、今までのサッカー漫画の矛盾とか、はい、いいとことか、うん、そういうの全部まとめてスタイリッシュにまとめたもう現代漫画だよね、現代漫画の最先端みたいな感じで、すごいいいこと言ってくれますね、うまいこと言ってくれますね、え、例えばその矛盾ってどういうことですか、ジャイアント派手な技を使わなきゃいけないとか、はい、こう無理やりこう試合展開の中で怪我で盛り上げるとかそういうのがあんまり少なくて、はい、しかも監督というポジションもから、うん、この見てるはい、うんうんうん、あんまない視点かつその、うん、今までのサッカー漫画のこうすごいスタイリッシュにまとめた感じで、うん、本当にいい漫画だよね、なるほど、高橋さんはいかがですか、ジャイアントキリングは、僕今選手やってるんで、はい、あのその選手の様相が、うん、はい、あの実にリアルというか、うんうんうん、あのロッカールームの選手の会話の仕方とか、なんだろう、
オフザピッチとオンザピッチ の、はい、その変わり目とかの会話がどうやって取材してるんだろうって思うぐらい、あれじゃあ合ってんすか、合ってます合ってます、あれ合ってんすか、合ってます、へえ、それでも俺なんかここはもうやっぱ漫画のフィクションだろうってちょっと思ったり、ちょっと思ってんのかな、はい、っていうふうに思いましたけど、すごい喧嘩とかするじゃないですか、はい、喧嘩はうん、言えないんですけど、あったりなかったりね、まあまあまあそう、ね、リアルなんだ、はい、そういうリアルなところが、はい、ジャイキリにはあると、はい、ライト総長いかがですか、ジャイアントキリングは、ジャイアントキリングはやっぱそうですね、あの、うん、絵がかっこいい、絵がかっこいい、確かにね、かっこいい、はいはいはい、プレーの絵とか結構大事ですよね、うん、うん、そうですね、昔はシュートが絵かっこいいなと思ってたんですけど、はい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 、シュート、あ、シュート好きも結構、シュートも、高橋さんシュートも好きですか、シュート世代、僕シュート世代です、はい、シュートはあん中で誰が好きですか、キャラクターだと、いやまああれですね、あの平松くんです、あ平松、あでもぽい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 、そのスタイリッシュな感じぽい、お父さん厳しそうですもんね、あお父さん厳しそう、確かにそうですね、厳しく女にモテそうなね、結局女にモテそうな、結局あの遠藤和美ちゃんは、はい、あの田中君と、まあ確かに ね、まあ、ね、そうですね、都市に行っちゃうんですよね、はい、うん、あんだけ思いを寄せていたのに、なるほど、ちょっとやっぱコインの方に注目してみてらっしゃる、あのやっぱシュートいいとかそういう恋愛をなんかこうリアルな部分を入れてったりとかっていうの結構ありましたよね、はい、なんか青春でありそうな、うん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 、確かにマガジンっぽい感じで、ね、そうですね、あのちょっとなんかこうね、あのエッチー部分も入れてっていうのがマガジンっぽい感じ、ちょっと突っ張っている感じのね最初ね、うんうんうん、うん、はい、好きか嫌いか分かんない感じね、はい、どうですかここまでは、時間的には大丈夫なのかな、この感じで巻いてる、結構負けてる、はい、そしてじゃあ、次はすいません、最近の漫画ですか、最近の漫画でおすすめっていうところをちょっと伺っていきたいんですが、今この漫画が来てる的な漫画があればぜひ、教えていただきたいんですけれども、じゃあ どうします、じゃあ今度は高橋さんからいきましょうか、一つですか、いくつでもいいです、いやもうファンタジスタステラも、はい、フットボールネーションも、はい、ビーブルーズも、はい、呼んでるね、呼んでますね、すごいな、制覇してますね、はい、その辺、はい、じゃあファンタジスタステラからいきましょうか、これは、どういう漫画なんですか、どういう漫画、はい、あのすみません、僕ファンタジースターステラ全然読んでないですよ実は、でやめましょう、いやちょっと簡単にご紹介いただいてもよろしいですか、簡単にファンタジースターと関係あるんですか、そうそう、ファンタジースターの続き、ファンタジースターの続き、はい、シュートとかもその、はい、あの青木なのか、うん、あの伝説あの何ですか、中学校編なのか、うん、高校編なのかっていうので、はいはい、その、うんうん、主人公があのビッグクラブに行ったとこから本田圭佑選手が出てきたりとか、おうおうおう、そういうところで、実名で本田圭佑選手が出てきちゃうってことですか、はい、あそれ結構すごいですね、ドカベン的な流れじゃないですか、ドカベンもね、あの実名でね、プロ野球編でね実名出てきちゃうみたいな、そういう流れが、それは結構面白そうですね、今ちょっと言ってる発言もっぽいんですよ、はい、あ本田選手っぽい持ってる的な発言が、はい、本人監修してるんだ、本人が、あステラシリーズは全部監修してる、ステラシリーズは、本田選手が監修してる、あこれ今社長から あの助言が来ましたが、あそれはじゃあ面白いですね、本田選手がね監修してたら絶対面白いですよ ね、はい、ねそうなんだ、へえ、じゃあリトル本田的な発言も出てきたりしてんのかな、来てない、そこはまだ来てない、ズバッと来ました、ね、社長も入ったらどうですか、どうですか、これもうね、もう社長、はい、入っちゃってください、はい、社長も漫画にね非常に詳しいんですよ、はい、じゃあここからはもう一回翼の話、もう一回翼の話します、あのねでもあの社長あのやっぱ今回サッカー漫画全体に広げたんですけど、もうねついつい話がね翼の方に行くんですよ、これいや俺何が問題って立つで漫画知らなすぎて問題、はい、本当ですか、知らなすぎですか、はい、じゃあもうちょっと知ってるかと思ってたよ、はい、じゃあ、まあ、ファンタジスタステラーの話でもいいですけど失礼だゲストにすいません、はい、もっと読んでおくべきでしたね、ありがとうございます、はい、助けて
もうすぐで、ね、もうすぐ名前バラすんで、はい、じゃあ、はい、あの社長のキャプテン翼に対するやっぱ熱い思い聞きたいんですけど、これ1時間番組の中で、はい、中でいいですよ、はい、まあ、ちょっとね、手短に言ってたりね、はい、だってもう翼との出会いによって俺だって人生変わってるもんね、あ、そうですか、まさにね、社長もそうなんですか、うん、それどんな風に変わったんですか、サッカー始めたきっかけだし、はい、本当にハマったきっかけだもん、はい、一番最初の世代だからね、はい、テレビシリーズのーちょうど俺43だからそれぐらいの年代がみんなそういう世代なんだよね、はい、で仕事でもだから、うん、まあ、うちなんかそれこそね、キャプテン翼スタジアムとかやったり、はい、まあ、高橋先生のマネジメントやったりしてるけども、うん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 、もうがっつり絡んでるけど、はい、あのだから子供の頃から今仕事でもお世話になってるし、はい、一昨日高橋先生と一緒にあのフットゴルフ行ってきた。そういうずるい話はやめましょうよ。なんかその高橋先生と俺が仲いいみたいな話やめましょう。もう漫画だけの話行きましょうよ。ちょっといや、あの挑戦状のコースがあって、あの最初の挑戦状、若林君の家の遠くに見える丘ですか、 あれとあれを想像させるような崖の上からボールを蹴るっていうコースがあって、とんでもない飛ぶやつで、ね、忘れなきゃいけなくて、すごいへえ、でもそれはいいですね。ちょっとキャプツバ好きにはぜひオフに、はい、懐古高橋行きます、行きます、ダブル高橋で、あ、ダブル高橋で、はい、あ、いいですね、豪華ですね、それは。今だって元レッズのさ、はい、誰だっけ、あ、堀之内さん、堀之内さん、はい、日本代表なんでしょ、そうですね、はい、日本代表になりましたね、堀之内選手は。ちょっと漫画の話しよう、漫画の話、キャプツバ、まあ、山本さん誰好きなんですか、翼の中だったら一番好きなのは、はい、ヒューガ、ヒューガですか。ヒューガいいですよね。あのヒューガに憧れてじゃないけど、はい、受けて俺浪人の時に審判配達した、はい、ボール蹴りたかったじゃないですか、ね、ボール蹴らないですよ、ユニフォームでね、おでん屋のビールを運んでないですよね。あれどういう時給計算だったんですか。小6ですからね、小6ヒューガ君って、あの埼玉から小学校の時に結構視察に行ってるんですよね、はい、そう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 、いろんなとこ行ってるんですよね、あの交通費用と思って、はい、確かに、どこですか、どこに出てですかね、チャリとかじゃない、チャリなんですかね、静岡まで行動力はある、やっぱ志賀君のいいところはそうやってあの兄弟思いで、で一家を支えつつ、しかもサッカーもうまいっていうところじゃないですか、ああいう、こう小学生本当にいるのかっていうぐらい責任感があって、それがプレーにも出るというから、相手からするとちょっとこう怖いというか嫌だみたいなところありますよね、うん、あ、恐ろしい強さだったよね、うん、味方にも厳しいけど、でもなんかどっかに優しさがあるって、はい、うんうん、いや、そうなんですよね、あとあとあの試合で負けないのはお父さんが亡くなった日のことに起因してるっていうストーリーが出てくるの知ってます、はい、全然俺はそれ覚えてないです、お父さんが新しいサッカーボール買ってくれるっていう日にトラックで事故にあって亡くなっちゃう、はい、ああ、ありましたね、そのエピソード、その練習試合負けてるんですよ、はい、ヒューガ君、はい、でもまあいっか、俺4点取ったしみたいな、はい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 、だけど亡くなっちゃったから俺のせいだ、俺が負けたから負けたせいだってことになって、お父さん死んじゃったんだ、俺は二度と負けないっていう原点があるっていうのを後々、へえ、それ聞いてからまたファースト読むとなんかちょっと泣ける部分が、なるほど、そういうの全部ファースト結局小学生編がファーストガンダムみたいな、すみません、ちょっと僕が、ね、はい、あの高橋さんはどうですか、ヒューガ選手好きですか、好きか嫌いかで言ったら、はいはい、まあ魅力がありますからね、人物に、日本人だと誰が好きなんですか、日本人、あのさっきリバウルって言ってたけど、リバウルじゃなくて普通に、あ、僕美咲くんですね、あ、美咲か、ぽい、ぽいですね、太郎、確かに一番女にモテるとこだった、自分に似た人を言ってしまうとか、それを目指して生きてきたんじゃないですか、なるほど、ヒューガ君っぽいですもん、やっぱり確かに占いじゃないんですけど強引なドリブルしますからね、あの普通に人さえやっても、そうなんですよ、そうですね、タイガーショット持ってますから、しかも、はい、恐ろしいね、はい、タッチさんは僕はでも好きな小春子、いや違います、小春子すごいよ、僕はキャプツバで一番好きなキャラは髪型がね、確かに、僕一番好きな字は若林源三なんですよ、あ、若林源三一番好きな、誕生日一緒なんですよ若林源三と誕生日一緒で、はい、マジです、マジです、はい、あの若林源三君12月7日生まれで、はい、あさってですね、あさってが誕生日なんですけど、ありがとうございます、すいません、はい、それを言いたかったわけじゃないんですけど、はい、まあ、若林いいよね、若林かっこいいんですよ、あの帽子かぶったもん、みんな、そうなんですよ、みんなあの帽子をね、キーパーは帽子かぶるものだってやっぱ印象あったじゃないですか、はいはい、若林君のおかげで、であとペナルティーエリアから外から決められないですよ、絶対
それやっぱすごいじゃないですか。決められてんだけど。小進行に決められてる。まあ小進行にね決められるシーンがありますが、それは謎なんですけど、ちょっと、はい、小進行に決められた後に結構経ってからナッドレーザーに決められて、はい、初めて決められたみたいなのが周りに。後気持ちですよ。はい。じゃあそれは編集者の問題だから相場先生が。時間を巻き戻させてください。あと、はい、まあ、ついでにいいですか。はいはい、どうぞどうぞ。ジノヘルナンデス君が帽子で弾くみたいなシーン知ってます？知ってます。知ってます。はい、危ないってなって、はい、自分の帽子取って、はい、ボール弾いて出すんです。はいはい、ルール上あれ、いやもうさっきのあの、はい、と一緒にもう全然ルール上 NG だし、はい、ゴールポストに登るのも NG、 それがハリケーンで人を飛ばすのも NG、 私ちょっと失礼しますだけど、はい、この前坂井先生にその話をしてて、はい、そのインタビュー、はい、あの海外行った時にそういうインタビュー受けてたら、はい、ルール違反とかいう話になった時に、うん、先生はでもあれあの翼たちがいる星では大丈夫だっていう、ああ、つまりあれ地球じゃないよ。あれ地球じゃないんですね。地球みたいな同じ違う星なんだって、はい。ジャンルで衝撃が違うから多少ジャンルですよ。ジャンル SF で言います。パラレルワールド的な世界なのかもしれないですね。う、違う。なるほど。違う地球なんですね。あ、これは新しい今情報を。結構先生がそれって最多驚いて。それはその星だと。その星だと最多。なるほどな。その星。埼玉、東京、静岡全部近いくなっているということです。そうか、それはつながりましたね。それ用のマップとかね、ちょっと作ってみたいですね。その差で言っておきたいのが、はい、もう本当に世界中で愛されすぎてて、はい、むしろ世界行った時のリアクションの方がすごい、はい、うん、イタリア行った時とかに、はいはい、もう、あ、先生と一緒に行くんですもんね。そう、先生と一緒に行ったことがあって、はい、その時に向こうでチャリティー の、 そのサイン会とかあるんだけど、はい、もうみんな熱狂的すぎて、はい、本当にちょっとパニックな会場パニックも、はい、本当に、先生に対して、先生に対して、であとそのサインしたやつ、はい、チャリティーでやったら、はい、色紙に書いてるだけなのに、はい、それを平気で何万円とか出すわけ。へえ、すごいでしょ。すごい。でも確かにさ、もう二度と会えないと思うからさ、はい、もうハリウッドスターみたいな、そういう感じってことですか。そんな感じで、みんなあのイタリアでの名前と、はい、日本でのその翼とかヒューガとか、そういうのとかどっちもしてて、へえ、イタリア語でなんとかなんとかって言ったら、オリベーベンジーみたいなですね。そう、そしたら、はい、翼とかそういうのみんなで絶叫して、ね、日本じゃ考えられないすごいテンション。はあ、へえ。であと当時あのバルサからローマに行ったあのボージャン、はい、ボージャンが大好きで、はい、その時もボージャンの、うん、自分でわざわざ南葛の T シャツ、はい、すごいなんかもう古いやつ持ってきてて、はい、それにあの先生のサイン欲しいと、これ、はい、自分いつもこれ着てるんだみたいなでこれにもサイン、これにもサインっていろいろ出してきてもうあのキャプテン翼がなかったらあの生きられないタイプですね、ボージャンは。いやでもその中でそういうテンションになったのはラウルとか、うんうんうん、あとジダンのサインもらったからね、先生。それもすごいですよ、ね、ジダンが俺一緒にいる時に、はい、ジダンがサインくれっていうことあるんだと思って確かにあの、ね、バリバリのレアルの日本に来た時、はいはい、あ、ちょっとねキャプツバの話がね熱くなりすぎということなので少し元に戻せと。すごかった SF の、SF の魅力と、来てますが、リアルな魅力と、はい、いやキャプツバはまた改めてね、はい、ということで、はい、で先ほどからじゃあ、名前がいろいろ上がってます。フットボールネーションも皆さん結構読んでらっしゃるということで、はい、フットボールネーション、まず読んでるっていう人手を挙げてもらっていいですか。はい、はい、でもこれはやっぱひでとくんじゃない、はい、先生とも、はい、ね、つながりがあるし、あれね、ここのスタジオ来るまで、はい、ちょっとハムストリングさすりながら来ましたよねやっぱりね、はい、そんな話、はい、全然関係ないのに、うん、こうやって歩いてますから普段。あ、これは手のひらをね、後ろに向けて、その辺じゃちょっとフットボールネーション読んだことないっていう人のためにどんな漫画なのか誰か説明できる人いますか。とりあえず総長が、じゃあライト総長からいきましょうか、はい、やっぱこの SF マニもやっぱりリアルもある、はい、すごい。フットボールネーションはすごく、うん、あの僕はサッカー本格的にやってないですけれども、はい、あ、そんな要するにトリーグ3部から、はい、天皇杯を勝って日本サッカーを逆から変えようってスペイン帰りの監督が外国のメソッドというか日本人が気づいてないことを、はい、そのアマチュアに伝えていって勝ち続けていくって、うんうんうん、でその中には体の使い方、はい、メカニズム、筋肉の使い方、うん、要するにももの前を使っちゃいけない後ろを使うんだとか、はい、立ち方、日本人の、はい、蹴り方の時の写真写りがいいの、うん、悪いのはこういう原因だとか、はい、海外の人はこうだとかっていうのが本当かどうかわかんないですよ、素人ですから、はいはいはい、だからすごい伺いたいんですけど、目から鱗がボーンってなるような勉強になったって思うような、ちょっとでもすごい説明上手、うん
そうですね、分かりやすかったですね。じゃあぜひそこを高橋さんに伺いましょう、はいはい、フットボールネーションでそう書いてあることっていうのはこう実際にも通用するところなんですか。通用します。通用するんですか、はい、ま、一例があるんですけど、はい、よくこう指導者は腰を落とせって言うんですよ。はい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 、はい、こう腰を、はい、腰をこう落としただけだと、はい、足ボール足で出ないですよ。はいはいはい、ボール取れないですよ、はい、そこでこうちょっとこう骨盤ちょっと後傾させながら、はいはい、こういう重心の高いスタンスを取ることで、はい、どこにも対応できる、ドリブルも対応できる、後ろにも反転できる、はい、っていうようなことが書かれてて、はい、あそうだよなって思いました。そういう本当に細かい骨盤一つのことも漫画で書いてると。大竹先生が伝統武術とかの理論を、はい、そのなんか広めたいみたいなこうモチベーションが感じるよね、はい、この漫画から。なんか日本のサッカーにこういい要素をエキスを入れたいって感じるよね。漫画だけじゃなくてこう啓蒙したいみたいな、ね、広めたいみたいな熱意が感じて。有名な理論があるんですか、それは。なんていう理論ですか。高岡理論、前園さんとかがやった。へー、高岡理論。高岡理論、それ簡単に言うとどういう理論ですか。高岡理論、そう、伝統武術の動きとかを、はい、その例えば言葉で分かりづらいじゃん、はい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 、の動きとか、はい、そういうのをあの文章化して理論化して非常に分かりやすい感じで広めようっていうのがちょっと、うん、2000年ぐらいにちょっとあって、それをサッカーに生かす感じの本を出して、前園さんとかがやってたんだよ、はいはいはい、そういうのの影響で、そういう動きがもっとやれば世界と戦えるぞみたいなのを、うん、まあ、大竹さんは信じてる、うんうんうん、なるほどね、情熱を感じるようです。夢もすごいありますよね、なんか、はい、だから子供の時に見たかったみたいな、子供の時に前ね、うんうん、いますよね、なるほど、そうですね、まあ、あと立ち方ですよね。立ち方、僕もだからサッカーの試合見てて、はい、こう、あ、この人サッカー上手いなじゃなくて、うん、そのフットボールネーション出会ってから、はい、体の使い方がうまいなっていう人を目で追っちゃうんですよ。おすごい、すごい、こんな、なるほどね、現役選手にこんな影響を与えてる。すげえ、多分大竹さん泣いてるよ書店になくなるんじゃないね。いやでも大竹先生は本当にあの、はい、自分自身もサッカーの試合も生でも見てるし、うん、はい、もう海外の試合も見てるし、はい、もうとにかく見てる量も半端ないから、うんうんうん、すごいよねそういうのも。あの僕一回大竹先生とあの飲みに行ったことあるんですけど、あのそういう自慢するのありなの。いやいやその時ね、いや言った話でね、あのサッカーあのどれぐらいから見てるんですかって話をしたら、 J リーグ、始まる前の、そもそも大竹先生 JSL からで、しかもその頃の大学サッカーが好きだったって言ってて、大学サッカーの漫画描いてたの。そうなんですよね、はい、大学サッカーの漫画描いてて、その頃 の大竹直人ね、大竹先生だからじゃないですけど、同じ名前 のフリューゲレスにいた大竹直人選手が大好きで、そこであの試合見に行ったりしてたっていう、まあ、J リーグ前からそういうふうに大学サッカーを追っかけてたという。まあ俺もご飯食べたから知ってるけど、はい、わざわざいいじゃないですか、俺も知ってるみたいな、そこ競り合うのやめてください。そこ叶うわけないじゃん。いや今なんか俺にやたら話しかけてくれた。ちょっとさ、俺も知ってます。あ、そう、皆さん知ってるっすよ。知ってる、じゃあ知ってる人をみんな知ってんだよこれ。知らないわ。次行こうと、次行けということで、ここからは、まあ、いろいろな今サッカー漫画を語ってきたんですが、サッカー漫画のキャラクターでベストイレブンを決めようという、もうそこ行く、もうね37分なんですよ今。この37分だったら、そこに、行けということで、11名のキャラで、まあ、歴史上最強の、ベストイレブン、漫画キャラベストイレブンをやろうということなんですが、これどっから決めていきますか。やっぱゴールキーパーからですか。どうですか、ベストイレブン決めるというゴールキーパーからいきましょうか。はい、じゃあサッカー漫画でのベストイレブンということですけども、超むずいじゃんって来てますけど、どうですかキーパー。これは僕はやっぱ若林源三、若島、いやー若島さん、僕も、あれ、僕もどうですか。白石健二かな。あ、白石健二派。白石健二も来るか。いきなり普通の人にできたな。いやでもあれ白石健二ユベントスじゃなかったでしたっけ。あれヒューガがユベントス、ね、あれ白石もでも最後セリエは行きますよね、最終巻で。シュートってそんなとこまで、そう一番最後セリエ行くんだっけ。確か行くと思いますよ、なんかそういうあのサイドストーリーあったと思いますけどね。そうなの、なかったっけこれ、俺の勘違い。あ、ジュビロだって、普通ジュビロ、あ、ジュビロか、全然神谷が言うの、はい、神谷が言うべ。でも神谷、そういうのあるんですよね。トシア、レアル、トシがレアル、そうか、そうなんだ。
でもあの高橋さんは白石健二。いやまあでも多数決で、はい、多数決で、はい、はい、じゃあ岩本さんは。これ若林。あ、若林。でこれ 2-2 ちょっとアンケートいきますか、ここでじゃあ。はい。はい、若林だ。結局フォワードとしてですかね。いやでもいやそれよりキーパーの実力がいい方がいいですもん。でもこれずっと多分何十年争ってる論争だと思うんですよ。若林がいいのかあの若島津がいいのかっていう問題はこれね。若林も、まあ、別にこれここで、はい、ここで決着つけるわけじゃないもん。まあそうなんですけど。いやいや違うんですよ。でもここである程度決着ですよ。ここで決着森崎はって入れてますがアンケートに森崎どうなんですか。スーパーガンバリーゴールキーパー。はい。なんかこうね、どうしてもゴール入れられてるシーンが森崎君は目立っちゃうんですけども。そうですね、はい、でも努力でね、だってそう、まあ、いなかったらやっぱり人間って才能ないといけないのかなって思っちゃいます。あの森崎君がちょっとむちゃくちゃだなって思ったのが最初で出てきた時の設定がボール恐怖症みたいななんか設定で出てきましたよね。いやなんかタイガーショットなんかこれって、はい、ヒューガ君に当てられて一回当てられて、ね、でもゴールキーパーでボール恐怖症だったらもうアウトじゃないですか。そこでボールは友達怖くないっていう名言が引き出したそれが森崎君がいたから怖くないんだよってあの名言が出てくるとその後だって翼君身をもって顔で食らってバーで体止めるんですよ。はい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 、はい、僕親だったら二度とやめなさいって言うそんなことしちゃダメよって、はい、翼君の家って、はい、お父さん負けるのが大嫌いだとか言うんですよ。はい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 、はい、今だったらちょっと考えられないですよ。そんなこと言っちゃダメですよ ね。順番つけちゃいけない、はいはいはい、あの教育方針。そのことしたら若林とかなんてさ、はい、前半って言ってみられるだけでさ、はい、帰ろう帰る着替えて帰っちゃおうとしてたから若林。あ、お父さんが若林が言って入れられただけであの頃の小学生編むちゃくちゃを通り越してるあれすごい。お父さんでしたっけ。あれ三上コーチにね殴られてね。関君のお父さんが絵描きながら、うん、ほら入学手続きをしてきなさい父親なのアンケートいきますか。はい、あのはい、あ、若林か若島津かというアンケートで、はい、若林か若島津、はい、白石健二、うん、確かにちょっともうキャプツバで脱線するの禁止だってから。ああ、そうなるほどね。キャプツバが多すぎる。なるほどね。はい、白石は除外ですかって。じゃあ白石も入れましょう。すいません。白石はでも白石も必殺技1個持ってましたよね。何でしたっけ。なんか1個持ってた気するんだけど、あれ。トリプルカウンターアタック。トリプルカウンターアタックか。と。なんか頭突き強いんじゃなかったでしたっけ白石って、あれ。まあ喧嘩強いからね。喧嘩強いですね。はい。今出ました、最強イレブンのゴールキーパーなら誰ということで、若林、若島津、白石で出てますが、白石はシュートの白石ですね。はい、そう喧嘩強いですよね、はい、ちょっとヤンキーチックなところがね、はい、ありますね。ありますね、はい、男気があってね、うんうんうん、友達にいたら嬉しい感じですね。ちょっとエロい感じが。あ、そうですね、ちょっとエロいですね、はい。ではじゃあアンケート出してみましょうか。どん、あ、圧倒的、若林現状ですよ。 64.2%、白石君でも、上回って 19.5%。 若島津負けてる。若島津白石君に負けてるの。絶対若島津だと思いませんでした。若林なんてさ、ほとんど試合してないんだよ実は怪我ばっかり。キャラクターの負けた瞬間に魅力ある感じは、そんなこと言ったら美咲君だってそうでしょ。はい、もうキャプツバーの話ですると進まないので、引け目を感じてみたいな。そうそう、いやもうこれいくらでも話せるんでね、キャプツバー行くと。じゃあ、続いて、ディフェンダー行きましょうか。これディフェンダー、すみません時間がどんどんなくなっちゃうんで、何人します、フォーメーション。343がいいですかね、やっぱドリームイレブンっていうのは。これいやもうさ、本当はさ、はい、うん、これ反省会みたいなこと言うけど、はい、リストがあったらさ、みんなああこの人この人ってなるんだけど。なるほど、なんかリストが、リストあるらしいですけど、ちょっと出せない。はい、あ、机にある。ごめんなさい、ここです。ごめんなさい、これがありました、ね、失礼しました。ここ今大体リストが出ておりますが、候補として上がっているのは、翼、シュナイダー、若島津、ナトゥレーゼ、サンターナ、レオ、ヒューガ、青井慎吾、松山、
見過ぎ、ステファン・レヴィン、ちょっとキャプツバ多いからちょっと飛ばしますか、うん、でジャイキリカワラは、椿大輔は辰巳隆監督ですけどいいんですかね、まあ選手の時も選手の時も含めて、はい、そしてシュートは、久保義晴、神谷、田中、平松、白石、伊藤、松下、奥山、広瀬、そして11分の1からは安藤空、俺が入れちゃう安藤空、高橋さんが安藤空を入れた、これ違いますよ、青い空とか言ってますよちょっとねそっちと思っちゃいますが、はい、ホイッスルからは、風祭り、水野、佐藤、うん、これ何て言うんですか、佐藤茂樹、はいはい、そして椎名翼、渋沢ということで、これ少なくない、ちょっとリスト少ないですね、他の、何かでも手間違いない、これだけ、はい、これは事前にアンケートが、ね、出してくれた中から、とりあえずディフェンダーで決めないで、はい、残りとりあえず10人、ダダダーンってこう。はい、1位から決めたり、はい、あ、そうしますか、俺はこいつは絶対入れてくれみたいな、あ、なるほどね、いいじゃない、入れたいやつから行くっていうことで、はい、メンバーからね、確かに確かに、まずじゃあ、これを絶対11人から漏らしちゃいけないっていうのはい、高橋さんからいきましょうか、久保義晴ですね、久保義晴、これも久保義晴、これ満場一致なんじゃないですか、うん、かけきた、かけきた、どうなってたんだろう、そうですね、ボールよこせっつって、はい、ダダダダダンって言って、うん、点取ってバタッと倒れて、だって久保の物語だもん、ね、いやそうなんですよね、そう確かにこれ結構満場一致、結局大事でしょ、はい、そうなんですよねそう、それはやっぱ名言ですよね、はい、じゃあ入れましょう、はい、はい、でももう、ね、それで丸決定、はい、ドリーム決定です、久保、はい、久保義晴、じゃあ次、じゃあライト総長、これそういう意味で言いますと、はい、やっぱ辰巳武フロムジャイアントキリング、お、これ監督じゃなくて選手ですか、選手時代のね、7番つけていいっていうので戦ってた頃のやっぱプレー、はいはい、ちょっと出てくるじゃないですか、シーンでね、はい、それを辰巳、椿は今超えようとしてるじゃないですか、はい、超えちゃったら、はい、椿も入れなきゃですよね、あ、だどっちかっていう話ですよ、これどっちかしか入れられないっていう、どうですか、辰巳をベストイレブンの脇の監督枠みたいなところ、はい、ホワイトボードの脇に入れといて、うん、椿入れるのか、あ、でも辰巳さん入れますか、あ、でも監督で入れるっていう、監督で辰巳さんを入れるっていうのはありますよ、ね、それで安藤空は、はい、安藤空は、はい、俺は入れたいんですけど、多分皆さん、はい、さっきなんかベンチに入れとこうみたいな、はい、安藤空はちなみに、ポジションはどこなんですか、ポジションドリブルが得意で、はい、ほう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 、まあ、これなんだ、はい、サイドバックもできるし、サイドハーフもできるし、はい、フォワードもできるしっていう、うん、なんか便利だから一人入れときたい感じは、皆さん安藤空は知ってるんですか、11分の1の、どうなんですよ、コメントで知ってるって人、どんな人ですか、やっぱキャラ的には久保さんとうまくやっていけるかどうかが大事なんですよ、あ、もうやってきますね、やっていける、やっていける、安藤空は久保さん、こういう人はうまくやっていける、やっていきますか、やっていけるタイプですか、それやっぱ保証してもらわないと、確かに確かにね、これ久保のチームですからね、もはや、そうです、はい、久保さん多分そういうなんかちょっとね、うん、人見ると思うんです、はいはいはい、確かに、ですか、皆さん知らないんです、ね、控えめな方なんですね、安藤空さん、はい、よし、じゃあすごい爽やかな漫画、はい、爽やかな漫画、池田君には絶対合わない、あ、僕には合わない、はい、もうタイトルが11分の1で、一人一人ちゃんと役割があってっていう、主人公はみんなで、そうなんです、1話完結なんですか、そうなんです、で時間の流れ的には、ただ小学校中学校高校大学とかそういうんじゃなくて、はい、うん、ポンってここ行ったら今度戻ったり、はい、ここ行ったり、はい、ここ行ったりで、でも話が全部つながってるんです、わー、すげー、ファンタジックでこうカーブみたいな感じで、すげーよ、みたいな、群像劇になってるってことですか、なんでうちの会社の歌のに読まないの、すいません、ちょっと読みます、はい、11分の1ちょっと興味、ちょっとそれは読まないと思うんですよ、あ、じゃあ次行きましょう、次行きましょう、はい、じゃあ高橋入れとおすすめみたいな感じで行きましょう、じゃあゆりさんは、はい、群像劇になってるってことですか、なんでうちの会社の歌のに読まないの、すいません、ちょっと読みます、はい、11分の1ちょっと興味、ちょっとそれは読まないと思うんですよ、あ、じゃあ次行きましょう、次行きましょう、はい、じゃあ高橋入れとおすすめみたいな感じで行きましょう、じゃあゆりさんはあえて一人、この中だったら、この中じゃなくてもいいですよ、でも風祭り君、風祭り 君, 祭り君、それかわいそうなんですよ、ホイッスルの、はい、ホイッスル、いや俺も入れます絶対、あ、そうなんだ、俺知ってる、今アニメ版が伝説になっちゃったっていう、いや知んないです、声優が小向井美奈子、はい、
あ、そういうことで伝説になっちゃった。再放送ができない。風祭り君。風祭り君。風祭り君。これあの最終回の近く様子おかしかったしました。そうそう。もうちょっと役入っちゃう。役入っちゃって意味がいい。入り込んだってことの意味でね。役に入る。二つの意味で役入っちゃって。BMM.com とか喋んじゃないよ。もういいよ。前はちょっと喋んない。さすがライト総長、素晴らしいツッコミありがとうございます。そう。風祭り君は、そういう意味を含めてなんですか。二度と見れない。含めてじゃねえ。二度と見れないシリーズ的なね。ね、なるほどね。え、プレイヤーとしてはどんな。共用性あると同じポジションだから。同じポジション。二度と見れない。二度と見れない。っていうとあれですよね。エリアの騎士のお兄ちゃん、はい。え、エリアの騎士のお兄ちゃんの名前はなんていうんですか。名前なんですっけ、はい。エリアの騎士の兄ちゃん。あ、誰も出てこない。ここはちょっと。なくなってるからね。もう亡くなっちゃってるんですから。ああ、はあ、はあ、はあ。心臓だけね。すごい。ライト総長、もうエリアの騎士まで抑えてるんですね。エリアの騎士。すごい。エリアの騎士読んでる人いますか。読んでない。あ、読んでないの俺。読んでない、読んでない。途中でやめちゃったから。途中でやめちゃった。ね、僕もエリアの騎士は一回なんか日曜の早朝かなんかやってますよね、アニメね。で、あのたまたま起きてみたら、あのなんか夏祭りの会かなんかで、あのそんな結構女子っぽいと。そうそう、全然一回もボール蹴らないまま終わっちゃったんですよね。夏祭り楽しみみたいな。青春漫画なの本当に。そう。ちょっと全然サッカー漫画に思えなかったです、ね。ちょっとこれご意見なんですけど、はい、これ稲妻イレブンはなしですか。あ、稲妻イレブンか。どうなんですかこれ。稲妻イレブンはでもアニメですからね。漫画ではないからダメこれ。あ、そうか。そう、アニメはダメなんじゃないですか。漫画でいくというコロコロでやってるコロコロでやってるのか。稲妻イレブン入れちゃうともう本当にキャッツバイオリン SF になっちゃうんですね。稲妻イレブンはすごいのたくさんあるからね。はい、あと10分押し取るぞということで、じゃあ岩本さん一人誰か絶対今絶対いるんだったら青葉しげる。青葉しげる、イレブン、イレブン、イレブンの、イレブンもぶっちゃけ俺翼と同じぐらいですけど、イレブン、イレブン、トーキック練習したの、はい、イレブン見て、知ってます？お父さんが陸上部やれてたんですよ高校までね、はいはいはい、元日本代表の選手が亡くなって子供に、はい、サッカーするなと、はい、俺が残したノートを高校で陸上の記録出してから、はい、これ学び始めろっつって、はい、そっからねすごい選手になって、まずやるのがトーキック。へえ、それ普通のサッカー漫画の常識じゃないです。トーキックはほら子供のキックみたいな。そう、常識じゃないような漫画だったんだけど、はい、すごい。でもね、まあ言っちゃえばね、野球で言うとねキャプテン的な感じ。あ、キャプ、あ、でも僕そっち好きですね。はい、俺野球のキャプテン大好きなんですけど、イレブンはそういう感じの。イレブン読んだことないんだ。読んだことないです。本当読んだ方がいいよ。やばいっすね。満喫行きます。すぐ。やばいっすね。じゃあごめんなさい、もう一回。じゃあ紅林入れましょう。紅林。青葉しげる。はい。これちょっと待ってください。今ポジション整理した方がいいんじゃないですか。そんな気にす、まあ10分しかないから。そっかそっか、気にするのやめますか。思い入れあるの言っていくということで。はい。じゃあもう次誰かこの人入れたいってここから挙手していきましょうか。誰かいないですか。これだけは入れたい。やっぱりでも。サッカー漫画。ね。立花兄弟は入れといた方がいい。飛ぶの好きだからね。なぜならもう2つ埋まりますから、はい、今これ入れることに、うん、入れると児童も入れなきゃいけないですよ。もう残り10分の中3人埋まりますから。3枠、はい、3枠そこ行く。じゃあ、はい、夢があるからね、はい、先生戻っちゃう。はい、大丈夫です。児童入れるってことはディフェンダー枠1人確保できますからね。確かに確かに、そうですね、はい、最終ラインこれでちょっと。じゃあディフェンス、他に誰かこれ入れたいっていう。ディフェンスね。ディフェンスは誰だろうな。誰がいますか。サッカー漫画のディフェンスって言ったら。サッカー漫画のディフェンスって言ったら誰がいますか。ジャイケリーたくさんディフェンスいいんだけど誰かって言いづらいよね、あの漫画って。松山とか来て、石崎、来てますが、西郷とか来てますけど。三杉くんって結局ポジションどこ。あ、センターバックになりますよね。そうですね、はい、ディフェンスラインやってますね。伊沢のセンターバックになってるでしょ。日室、新田。でも気になるやっぱりあれですね、キャプツバのキャプツバばっかりじゃん。リベロの武田っていう意見が。リベロの武田はありなのか。ヒムロ、ヒムロ、ヒムロって誰ですか。大丈夫です、聞いちゃう。リベロの、リベロの武田入れたことか。リベロの武田ね、まあ確かにリベロですからね。はい、リベロの武田、全然ディフェンスのイメージないんだけどね。そうですね。赤星隆忘れてたね。あ、赤星隆ね、入れたいっすね。オフサイドのね。やばい、オフサイド忘れてた。オフサイドね。ゴロ。北海の氷壁が。薬丸。薬丸、懐かしい。オフサイドで埋めましょうよ。これもう皆さんに、見てる皆さんにこれ忘れてんじゃねえの聞いて、それにコメントしてるだけでもあと残りの時間すごくね。確かに。ドラえもんってどういうこと。ドラえもんはちょっと、はい、あれですね。いや、オフサイドは最高ですよね。ゴロはやっぱ僕も好きですね。あれ押したんだけど、エンジェルボイス。エンジェルボイス知らない。知らないです。
最近終わったんだけど、はい、あのルーキーズなんです。あ、ルーキーズをサッカーにしちゃった漫画があって、すごい面白い。それ最近終わった、全何巻ぐらいですか？40巻ぐらいだったから。へえ、俺大好きだったのにね、全く人気ないんだよ、はい、40巻も続いたのに人気ないんですか？そんな人気なかったね。エンジェルボイス知らないです、はい、ちょっとどういうストーリーか、そヤンキーがルーキーズも一言でそれ終わり終わり、ルーキーズとワーストみたいな、そんな終わり方あります？それは、結構知らない、面白いよってコメントしてますけど、最近の中で言うとでもあの、うん、マネーフットボールとか、あ、マネーフットボール、はい、あのここの あるじゃないですか、マネーフットボール、面白いですね、マネーフットボール、ノーダー先生のさすがね、J リーグに精通してる、うん、だけあるよね、これ非常にお金の配分とかね、チームこれ生々しくてどこ一般層受けてるのかって心配になる漫画を書きそう。この前なんか先生自ら、はい、なんかもう売れなかったら、はい、なんか5巻で終わっちゃうというのを先生がって、はい、2班3巻が10班したんで、はい、いや面白い、それで続くことになりましたっていう、すごいね、いい、そうなんですよ、サッカーマンのファミリーを巻き込んで売れて、うん、J リーグファンは全然読みたいですよね。うん、だからね、野田先生が書いてたんですがね、今まではその自分もそのね、立ち上げた漫画で、うん、こうシャニムに自分でセールスしたっていう経験はそんなにないんだけど、うん、あのまあサッカーで、ね、愛媛とかがそういうふうにこう盛り上がってるのを見て、自分もそういうふうにやらなきゃいけないと思ってやったっていうことが書かれてて、すごい、ね、J リーグの大きいチームがレンタル移籍で出された若手の気持ちを書いてるっていう、濃いとこ行き過ぎてて、コアなとこ行き過ぎててすごいんだけど、はい、心配になるよね。ちょっとそうですね、あのぶっちゃけ、あとそして青足ね、青足、はい、今これ来てますよね、はい、これぶっちゃけこれね、はい、泣きました最近。あ、3巻で泣きました、僕も泣きました、あの3巻で泣きましたよね、3巻、そう3巻でみんな泣くんですよ、電車で、そう電車、電車泣いたないや、声出して泣きそうになる、そうなんですよ、読んだ、あ、今まで読んでないです、読んでないですか、これはじゃあもうワンセット、はい、高橋さんにも J クラブユースをテーマに、そうなんです、してる、いやこれね、でもすごいよく取材もできてると思うけど、何がすごいってね、はい、やっぱりお母さんとの関係とかもすごいちゃんと、そうなんですよね、それで俺はそっちで、そうなんですよ、だから僕も、もうそこなんですよね、これはお母さんとどういうその物語になっていくかっていうところが、うん、僕サッカーよりもそっちの方が俺はもう、はい、お母さんもしかもお母さんがいい女じゃないですか、そう、3巻読んでもう1回1巻から読んでも兄貴の一言でちょっと打ってきたりとか、うん、あ、なるほどね、ちなみに、はい、なんだっけ、そこのモデルになってるとこって、あれってアルディージャ、はい、なんか練習場がアルディージャ似てるなっていう、あ、今これちょっと用意してたのから、こんなのあったんだ、はい、ちょっとありますだよ、僕らがあのラン、このノミネート以外から選んでしまって、武田、リベロ武田とかもありますが、はい、ちょっとね、もうルールを無視しちゃってね、はい、武田、リベロ武田、武田ダンマルって言うんだ、武田ダンマルです、はい、武田ダンマルって言うんですか、武田タマ、タマね、タマね、タマ、はい、みんなこう入れといて、体も丸いしね、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10、あと10、あ、これ監督辰巳武志なんで、あと2人どうしよう、これキーパーはでもいるから、フォワードが今のところ、1,2,3,4、4人ですね、トシ、トシ、あ、田中トシ、ちょっとトシ入れて、平松入れてトリプルカウントアタック、あ、なるほどね、え、でも白石は入ってないですよ、残念ながら入ってないっけ、白石入ってない、入ってない、できねえやつ、ダメです、ダメです、これ最初のパスもない、まず起点がいない、起点が、じゃあ現像にやってもらおう、いや、現像に、現像がやるということで、じゃあ、はい、じゃあ今、イレブンここで作りますか、シュート世代、立花兄弟サイドバックでいいですか、この場合だと両サイドバック、うん、はい、そうです、はい、ですよね、はい、じゃあこういう感じで今ちょっと並べていきます、フォーバック、あら、これ強いんじゃないですか、結構粘着がついな、はい、こういう感じだね、問題なのは翼も入ってないよね、はい、翼がまだ入ってない翼入ってないですよ、これ翼入っちゃってるんで、久保のチームだよ、中盤は、安藤空と、久保安藤空入れたんだ、はい、そしてフォワードが風祭り、高橋さんがね、ぜひ、しょうがない、安藤空さん、青葉茂、はい、ということで今のところこんな感じですね、はい、出来上がりました、超弱そうで超弱そうって来てますが、はい、もうさ、若林外してさ、はい、あ、若林外しますか、じゃあこれで決まり、なんかあれですね、コンビネーション系のチームってことですね、要は必殺、コンビネーション必殺技チーム、
翼サーブに置いておく、はい、はい、翼サーブ、はい、すげえなこれ、ここ3トップになるってことだね。だ白石健二の指示で慈瞳博士が動くかどうか、こういうことだよね。こうなって翼がこういう感じ、翼ボランチ、翼ボランチで、じゃあ久保あのこう王様のところに置いて、扱いが雑、あんなにトップ下がやりたいって言ってたのに、はい、すみません、これちょっと人が多いかもしれないですね。強そうだなと思ったら多いんですよ。最強のフォーメーションだなと思ったら443だったいやこれは強いなと思ったら、ね、443だよこれ、ダメだね、4、2、3。これも右サイドに攻めりゃズルズルだよ。ここがもうディフェンスできない。まあそうですね、ここもあんま守れる気しないですからね。高さないからね。全部翼がカバーするよ。そうです、翼君が大体その辺やってくれますから。これが、だから誰か一人外さ、4、4、ね、ベスト11だって言ってんのに。ここまで一人ベスト11入れるんじゃないからね。そもそも。ベスト12になっちゃってるね。いいですか、今回も12人でいいですか。ちょっとでも和夫と正夫逆の方がいいんじゃないですか。和夫と正夫がどうでも本当どうでも時間ないですか。時間ない、時間ない、はい、巻いてくれ巻いてくれと、来ております、はい、ということで、じゃあ、最強の、ベスト12、はこちらになったということですね。これはやっぱ強いですね、はい、これはどうですか、高橋さん、このチームに、FC 東京勝てると思いますか。これ勝てません。勝てませんよね、これね。唯一。でもこれ12人だから、もう、はい、この時点で負けっていう可能性もある。まあそうか、これルール違反でね。この世界は OK なんです。この世界、はい、この星はね、この星では OK。この星は OK なんでしょ、これ。唯一崩せるとしたら、どの辺からどういう得点を。うん、はい、白賢治にエロ本見せて、はい、ちょっと好き深がついてそういうこすい作戦でね、はいはい、濃い作戦なるほど、はい、あとじゃああえてこのチームのキャプテンを決めるとしたら誰がいいですか。でもこれは久保ですか、やっぱ。いや、あれもうでももうキャプテンね、どうも、あでも翼くんですか、キャプテンは。あえて副キャプテンにしてみます、まあ、翼くん、翼くんの2番手的なポジション。翼くん正直キャプテンっぽくないんだよね。あ、確かにな、ね、でもいい監督になるんじゃないですか、翼は。そういう、なんないですか。なる感じしないかしら、翼くんが誰か呼び捨てにするのって中学からじゃないですか、うんうんうん、僕やっぱ今でもちょっと引いてますもん。あ、呼び捨てにする、くんって言ってくれ、くんって言ってほしい、はい、常にね、オーケー翼くんだよね。くん、ね、付けの方がいいと、はい、じゃあキャプテン失格ということでこっちでいいですか。はい、負け負け負けてきてます。逆にいい、はい、カズオカフテ却下です、それは。はい、はい、巻いてくれということで、じゃあ、はい、すみません、1個だけ、このチーム、強いてあげるなら不安要素はどこですかって。不安だらけじゃん、不安だらけだよ。強いて、強いなくても、不安だらけ、これ。まあ、はい、どうですか、はい、どうですかね。はい、でクロスも強いですもんね。はい、飛べるし、ね、そうそうです、ね、そうなんですよ。一人じゃ飛べない、一、はい、人じゃ飛べない。あの3人いなくなっちゃう。最長到達点という意味では高さはありますね、間違いなくね。4回ぐらいまでしか飛べない、はい、そうですね、4回ぐらいまで、はい、あとは弱点的にはどうですか。まあでもベスト11ですから、はい、穴がないという結論でいいんじゃないですか。 なるほど、はい、最強であるということで、はい、あ危ない危ない、監督だからいいか、はい、はい、じゃあ置いていきましょう。はい、ということで、じゃあこれが、最強のベスト12ということで、以上これで締めちゃっていいのかな。まだ素晴らしい、はい、ということで、じゃあそろそろ締めなきゃいけないということで、はい、エンディングということで、はい、なんと今日、こちら、はい、出したのがここでありますね、はい、青鷲3巻セットで3名様にプレゼントということで、うん、見ている方抽選で、3組、ごめんなさい、3名様に、3巻セット、はい、こちら、はい、プレゼントということになっております。すごい、はい、帯がすごいじゃないですか。これ4巻の帯はこれね、誰だ、ヒデト君じゃない。あ、これ4巻の帯いっちゃいますか、ここで。はい、ありますかね。来た、はい、フットボールネーションで乗っちゃってるから。あ、そうか、
そうかそうか、いや、いいですよ、いくつの発音の練習の危険があるそれはいいんですよ、いくつやってもお譲りします。ありがとう、誰が見たいですか、このおじさんライト総長このおじさんがいる、似てる、総長、改めてじゃあこの青足の良さを10秒で、10秒、すごくリアリティに溢れて夢もあって人間ドラマもありながら、あのすごい未来のなんかこう世界を戦っていく若者と、あと J ユースとは、こんな感じだみたいなのもありながら、笑って泣けてちょっと夢も持てる、すごい、芸人みたいそのツッコミちょっとおかしいですよ、ありがとうございます。はい、ということで、じゃあここで皆さん、あの出演者に最後感想を、言っていただいて締めたいと思いますが、高橋さん、あのこの漫画を語るニコ生いかがでしたか。いや、楽しかったです。楽しかったですか。あと何時間でもできるんで、あの次の機会をまた呼んでいただいて、ぜひぜひお願いします。はい、僕の血は6割は漫画で成り立ってるんです。ここまでですか。6割も。じゃあこれであの青足のね4巻の帯ももうね、あのゲットちょっとね、あの関係者もあの辺にいらっしゃるんでね、ちょっとね、ちょっと売り込んでね、ラウンド行きたいと思います。これ違かったらどうします。これ見た人書店で見たら大爆笑。確かに帯やってるみたいなね、あるもですね。はい、ライト総長、今日いかがでしたか。まだまだ喋ってたいぐらい。そうですよね。もう皆さんね、ヒルトさんのお話が聞きたかったのに、ね、我々ばっかり喋りましたもん。いえいえ、帰り道で死にますので反省して死んでくれるんですか。死なないでくださいよ。はい、ではユージさんいかがでしたか。池田君の式がひどいなって。俺の式がひどかった。グズグズで、はい、すいません。ちょっとね、キャプツバが盛り上がりね、キャプツバだけでやっぱりね、別格な感じでしょ、ね、うん、それはやっぱいくらでも語れますからね。はい、キャプツバ、もうオンリーで、オンリーやりたいですね、いつかね、そういうのね。朝までキャプツバ、いつですか。それは多分 ね、あのここですね、あの一番説得すべきは、社長ですよね。社長もう全然や、あのちょっとなんか動いてくれなそうな今感じでしたけど、マーク・オーリラン君の話したいですもん。サウジアラビア、確かに、ね、王子のね、本当いろんなキャラクター出てきますからね。はい、ということで高橋先生も呼んで、高橋先生も呼んでね、呼んじゃうんですか本人を。そうするとなんかちょっとこう皆さん借りてきた猫みたいになっちゃう。信じられない。なんかみんな全然あのそ、まあ、どうなんですか、まあ、ちょっとじゃあいずれいつか、はい、実現したいですね。はい、ということで、こちら、サッカー漫画やは以上ということになります。皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。この後は、サッカーキングアオーズということで5分後にまたスタートいたします。高橋さん、今日本当深夜遅くまで付き合っていただきありがとうございます。ありがとうございました。はい、それでは皆さん、じゃあまた、後ほどということで、はい、よいしょ。君の背中目がけ打ち